オキングです。今日もですね、トロールコースと一発マリオやっていきますか。で、今日のトロールコース、玄関にはかぼちゃと魂を添えて、どこかのフルコース料理みたいな名前ですね。で、このごまちどすさん、前々から僕気になってはいたんですよ。結構ランキングとかに入っててね、いつかやろうかなと思っていたところですね、最近僕ツイッターでフォロワーの皆様と話す機会を作ったんですよね。で、その時にごまちどすさんもやってきたんですよね。まさか気になってるトロール制作者さんと話すことができるなんてびっくりしましたけれども、さあ初見殺しは今回あるんでしょうか。待って、スクロール危ない。開幕放題。それじゃあ始まった瞬間ビビビって、あの放題を受ける、そういう感じでしょ。さっきと違うやんかやばな、このハテナブロックワンチャンあるよ、頼む、なんか出て。あっつ、いや最初から見たこともないような罠仕掛けてくるね。じゃあこの場所に追っておいて、ファイヤーを取って氷ブロックを溶かせっていう感じだね。さあチビになってスタに捕まっていく、それしかないね。で、あの土管のところ、何かさ上あるじゃん、ここ怪しくない？ここが正解でしょ。じゃあこの殺人鉄球無視して土管に入っていきます。ここはドアに入る。うわ、入れねえか。あれ、なんか上ヒント書いてるんだけど、あのハテナブロックがスーパーボールフラワーになってるってこと。さっきバブルだったじゃんね、どういう仕組み？それじゃあここでファイヤー取って、右上のハテナブロックを叩いたらスーパーボールフラワーなってる。いや、なってないよ俺。いや、意味わかんない。でもなんか出てきた音聞こえたよ。なるほど、右下に出てくんのか。でもさっきチビ状態の時にあのハテナブロック叩いたらさ、あのこのスーパーボールフラワー出てこなかったよね。どういう仕組みになってんだろうね。で、ここでドアに入るで合ってんのかな。これも違うんじゃないの。いや違うやん、もうここでスーパーボールフラワーを取って、この左上の針で一旦チビにならなきゃいけないんだよ。そしてチビになったらさっきの場所に進める、多分そういう感じだと思うんだよね。どうなんだろう、まずドアに入るかパックの方に行くか、どっちかだと思うんですけど、ドアの方だね。多分これで進めるようになってる。よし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 、高田には引っかかりませんでした。それじゃあ次に進んでいきますか。そしてどこかさ、ここ右押しっぱだよ。合ってる、うまい、ナイス、足神経だね。そしてこのちくわブロックを降りて、ここさずっとキノコ出てきてるじゃん。なんでこのつららを壊してまたキノコを取って上に行かなきゃいけない。多分これでさっきのトゲゾーンは回避できるでしょ。オッケーオッケー、ここでコインか。待って、このトカ入る、入れませんね。じゃあここキノコ取っていったらダメっぽいね。このちくわブロックのところでトゲゾーンを回避するんじゃないかな。違うの、それかも左に走っていって地下ブロックの上に乗る、それでトゲゾーン回避。よし。さあここはもうキノコ取るしかありませんね。キノコ取ってみる、キノコ取ってすぐ逃げる、右に、多分合ってるよこれで。さあ上に行きましょう。でここで王を変えて右に行くと、そういう感じじゃないの。嘘でしょ。壁やってくるの。いや大丈夫、この仮面には勝つよ。この仮面に勝って僕はこの仮面をつけたいと思います。さあ来なさい、何回でも避けてやるやつ。シュッ、ざまあねえな仮面、上げてみろ早く。どこ行ってんの、早く来てよ。いやキノコ取ってオンオフをするのは間違いないと思うんだよね。そして一旦オンオフして何もしないのかな、これで合ってる。あ、なんかドクロコースター出てきたよ。そして上に行って、このドカンにゲッソ。じゃあここは一旦トゲゾーが通り過ぎた後すぐ右に渡れっていう感じだと思うんだよね。でここで待ってよ、ほらやっぱりなんか出てくると思ったんだよな。それじゃあ次に進んでいきますか。さあ次は何が待ってるんでしょう。ここ、あ、急いで下に行こっか。うわ、魚クッパクラウンが出てきたってことは、やっぱ急いで行かなくちゃいけないんじゃないの。絶対そうでしょ。ですぐ右に行く。うわ、魚クッパクラウンをすぐ脱ぎ捨てて右に行く。あ、それで合ってたんだね。さあ下に行って右を失敗するね、右を失敗で大丈夫。何これ、すげえ焦ったんだけど。うわ、これ歩いていこうかな、大丈夫、何もないよ。よしよしよし。でここが、うわ邪魔くせえ、一生やし、危ねえ。さああの罠には引っかかりませんでした。右右右右
うわ、石おやじの左になんかあるってこと。ちょっと待ってね、これ理解できない。あ、分かった分かった、今入ったところの扉ジャンプしなきゃいけないんだね。そしたら赤い土管があるっていう感じだよ。じゃあここは何があるんだろう。何ここここしか入るところないよね。頼む、やり直し聞かせて。うわ、何よこれ。あれじゃんか、劇場バージョンじゃんか。すぐやらせてくれない感じでしょあ、上に行けたよ。 JK、 何だったっけ JK って。最近教えてもらった気がするんですけど。で、もう一回あの土管に入る。あ、そういう感じだね。え、やり直しのチャンスくれるんじゃないのかな。あ、中間ポイント、よっしゃー、やったね、ゴールじゃんかえ、てっきりやられたかと思ったんですけど、こういうゴールの仕方があったんだね。素晴らしいコースどうもありがとうございました。はい、それじゃあ次のコースはこのコース、超特急ドッスンコースターということで、すごく面白そうなコース見つけてまいりました。ただしクリア率が 0.29%、 めっちゃ難しいんじゃないかなって思います。それじゃあ早速やっていきますか。超特急ドッスンコースターでしょ、全く想像がつかないで、どんな感じなんだろうね。あ、なるほど、このクッパクラウンに乗ってドッスンに押されるっていう感じかな面白いもう速攻やられてしまいましたけど、多分矢印の通り行けばいいんだろうね。それじゃあ矢印の通りちょっと行ってみよっか。ここでジャンプ、よし、でもう一回ジャンプ、よし、でここでジャンプ、うわ、クリボーがいる、なかなかいいんじゃないの、よしよしよし、でここでジャンプ、ダイダイバーこれなかなか難しいね。あの画面を見てるだけだったらさ、意外と簡単に見えない。でも実際やってみると難しい感じ。マリオって結構そういうの多いよね。あの人がやってるの見て、いや簡単そうじゃんって思って、実際自分がやってみたら、いやバリ難しいみたいな結構多いよね。さあここでスピードを落とさずに行きましょう。でこのまま届くか、よし、ナイス嘘いやあれは引っかかるって。ほとんどの人が最後まで行けたとしても、最後のあそこで一回は引っかかってると思うんだよね。あんなのもうトロールコースやって思うんですけど。さあここはきっちりテレサを避けて上に行って、次にボム兵地帯だったね。このボム兵が地味に難しいんだよな、これ結構苦手なんだよね。さあここできっちり乗って、ここでヒップドロップ最後かっこよくゴールしたかったんですけど、ちょっと陸地に邪魔されたね。どうもありがとうございました。いやちょっと待って、実はさっきクリアしたの22秒だったんだよね。でこのコースの最速が21秒だったんだよね。なんでさっきのリップドロップ成功できてれば最速取れたんじゃないかなと、そう思うんですよ。なんでこのコースちょっと最速狙っていこうかなと思います。なんでここできっちりクッパクラに乗ってリップドロップをきっちり成功させる、これで最速いけたんじゃないかな、どうなんでしょうか。全然遅せはい、それじゃあ次のコースはこの一発マリオ、なんとかなんとかゴーゴーゴーということで、多分最初のあの漢字ワンワンって読むと思うんですけどね、タイトルの通りでこのコースは10秒しかないと思うんですよ。そしてこのコースワンワンとバネが階段上に設置されてるんですよ。開幕どんな動きをするか全く分かんないね。そしてなおかつクリア率が 0.26%、 めちゃくちゃ鬼畜なんじゃないんでしょうか。それじゃあ早速やっていきましょう。え、一気アップを全て取ってからゴール、うわ、ワンワンを超えるだけだったらダメなんだね。一気アップどこにあるの、右の方に降ってきてるね。っていうことはあの一気アップを取らなくちゃいけないのかいやどっか行ったやん一気アップ。なるほど、これ早くこのワンワンを超えて一気アップを取ってゴールしろっていうことだろうね。ちょっとこのワンワン超えてみようか一旦これ超えれんの、結構至難の技だよ。ちょっと走って行ってみる、ここ、うわむずっけ、これめっちゃ戻ってくるの早いね。開幕速攻行くのからちょっと見てみるね。今一番下のワンワンだけ右に行ったね。なんで開幕速攻やっぱ右に行くんだと思うよ。ちょっとやってってみるね。なんで始めた瞬間速攻右にジャンプ邪魔くせえ。じゃあ最初シャガジャンで行ってみようか、こう、よし、こういう感じでしょ。うわ難しい、多分これでいけそうだよ。でもそれじゃあちゃんとクリアしていきますか。もう攻略も分かったからねいやこれ戻ってくのめっちゃ早くない、うわ絶対無理だよこれ、いけんのかな。
それ、じゃあ一番上のワンワンもシャカシャンで抜けれるか試してみるね。やっぱ無理だよね。ほら絶対最後に当たっちゃうんだよね。それじゃあ他の生き方ないかちょっと見てみるね。開幕速報は絶対無理っていうことが分かったんだよね。わかりました。一番上のワンワンがさ、ちょっとだけ遅れてるじゃん。あの隙を狙って一番上まで行ってみようか。ちょっと待ってね。ここ、うわいけそういけそう。ほら多分これでいけると思う。ただ注意してほしいのがね、あの降ってきてる一気アップが画面外に出される前に行けっていうことでしょ。なんでそんなに余裕がないと思うんだよな。ほらもうどっか行ったもん。っていうことはこのワンワンが 2,3 回ぐらい跳ねた時に行かなくちゃいけないと思うんですよね。3回で行ってみます。うわ惜しい。もうちょっとなんだけどな。1、2、次で行きます。こっかっかっか、うわあとちょっとじゃん。1、2、次でいきます。1、2、3、4、やったいいねー嘘でしょ。最後にもワンワン仕掛けてんの。あの最後のワンワンもくぐり抜けていけって感じ。最後のワンワンもどんな動きするか見らなきゃいけないよねマジで鬼畜だなこのコース。上に行ってちょっとスタートしてみるわ。よし来た。でここでどんな動きするかなんだよな。右のワンワンが右下の隙間入れそうじゃないタイミングゲーだなこれ。タイミングよく右下に行けってか。ちょっと練習してみていい？ここ、よしよしよし。でここで多分キノコを取って左にゴールしろっていう感じだろうねうわむずっけやばこのコース。ちょっとやり直そう。1、2、次でいきます。3、2、3、4、よしよし。でここで、あー待って待って、まずいこれはまずいじゃないの。トラップジャンプするね。ここここか1、2、3、よしよしよし。でちょっとタイミングをあの測るために今スタートしてるんですけど、いつここ、やったきたさあこっからこのワンワンを越えていけっていう感じでしょ。ちょっとタイミング見ていいかな。はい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 、うわ怖え。ここまで来るのに相当苦労してるからね。このワンワンに当たったらたまんないね。じゃあ次でいきます。やったどうもありがとうございましたこの動画が良ければグッドボタン、そしてリオキングのチャンネル登録ぜひよろしくお願いします。そして Twitter、TikTok もやっていますんで、動画説明欄の方からフォローをお待ちしております。最後までご視聴ありがとうございました。それじゃあまたね。